つらち結構残ってますね。あんまりよろしくないんですけどね。つらちを投入しましょう。はい、こんなもんだね。 OK。 とりあえず抜く前にクラッチの方緩めておきます。噛んじゃった。噛んじゃって抜きすぎた。やばっ。